山本リンダも生き生きとダイナミックに日劇のダンサーズと共に踊っております。可愛いおへそを出してダンサーズに囲まれて踊っていた山本リンダは競りで降りていきました。昭和42年困っちゃうなでデビューして4年、見事に変身した山本リンダは大人の歌手の仲間入りを果たし、今ここに日劇の初舞台となったわけです。